れが宇宙から来た騎士竜、シャドウラプターだ。こう？俺たちにもっと力があれば、街がこんなに破壊される前にタンクショーを倒せた。大丈夫。え？シャドウラプター、シャインラプターを呼んで。シャインラプター？あれはこいつがシャインラプター。街が、これはこの騎士竜の力。シャインラプターとシャドウラプター、光と闇、二つで一つの騎士竜。